はいそうなんですよお知らせの時間も込みでいつもより長くお時間いただけるのほんと光栄です <music> ありがとうございます褒められるとますます気合いが入っちゃいますね いただときは美味しさとか食べる楽しみを表現できたらって思っていた感じなので私が順位をつけることに少しおこがましさを感じていると申しますかそうなんですよね いいただいてますしそれにディレクターさんが私に期待してくださっているなら駆除園田千代子食レポをご期待通りにやりきりたいんです皆さん見てくださいどのお魚もままるると こ,こから買いつけてすぐこのお店で売られているそうですこちらの魚屋さんに併設された食堂ではレビューサイトでも高得点を叩き出しているきつね色でカリス こちらは漁港で働く皆さんもよく利用されている食堂となりますマグロ、サーモンといった定番ネタの他にも季節の地魚や貝をたっぷり乗せた海鮮丼が食べられます漁港の食堂というと豪快で量が多いイメージがありますが油野の乗ったクエやフグのコブジめ、そんな職人技のこなされた具が評判となり ございますぜひぜひお腹を空かせてお出かけくださいはいどれも最高だったので難しいのですが私なりにもう一口食べたいと思った順番をご紹介します では第三位から。あ、いただきます。ありがとうございます。 したことじゃないんですけど、やっぱり好みじゃんとは言われてるなぁと思いまして。<laughs> それはもちろん。 フフ <laughs> ありがとうございますでもプロデューサーさん今度はもっと見てくれてる人の好みに寄り添いたいのでお店選びの参考になるように香りとか食感とか食べやすさとか細かく伝えられたらいいなって思います